こんばんは。こんばんは。4月23日水曜日の乃木曜日を担当する乃木坂466期生のズレイナです。乃木曜日初登場です。よろしくお願いします。すごいできてるのかわかんないんですけど、頑張ります。すごいすごい面白いですねこれ。私は今日はカレーを食べましたすごいカレーを作るのにハマってて、スパイスカレーをいっぱい作って食べました。美味しくできたのですごい今日はテンションが高いです。コメントってどうやって見る？難しい。じゃあ初めましての人もいるので、私は初めましての人もいると思うので自己紹介トークをしたいと思います。はじめまして、乃木坂46期生のオズレイナです。2007年の4月17日生まれで、ついこの間18歳になりました。出身地は東京です。ニックネームはオズちゃんです。でも初披露の回とかでオズちゃんっていうのをいっぱいやっていたので、オズちゃんって呼んでいただけるのも嬉しいです好きなことはダンスを踊ることです。もうずっと踊ってます。なんか街中で音が流れたりしてたらすぐ踊り出しちゃうので、ちょっとその辺は気をつけないとなっていうところがあります。なんだろう、好きな食べ物は穴子と辛い食べ物、あとモンブランが好きです。この間お誕生日にモンブランを用意していただいて、もすっごい嬉しくて、もうすごい味わいながらいっぱい食べました辛い食べ物はなんだろう、本当に辛ければ何でも好きなんですけど、それこそこの間の乃木坂工事中でも見ていただいたように、目玉焼きに辛いスパイスかけたりとか、あとはお肉にも唐辛子かけたりとかいろいろしてます。乃木坂46に入ろうと思ったきっかけは、もともと小学校6年生の時に幸せの保護色をテレビ番組でやってるのを見て、そこですごい乃木坂ってなんて綺麗なんだろうと思って、そっからハマりだしました。すごいいっぱいこんばんはですで乃木坂にハマってずっとハマってたんですけど、2023年の夏のツアー、全国ツアーの明治神宮ライブに行かせていただいて、そこでもうすごい、ライブ会場がキラキラ輝いてて、もう本当にそれがすごい最高で、あの景色を見たいなと思って乃木坂のオーディションに応募しようかなって思いました。そう、幸せの保護色が出た時ギリギリ小学校6年生で、ちょうどコロナ禍だったので、たくさんお家で乃木坂46の動画を見てました。推しの先輩は卒業されたメンバーだと白石麻衣さんと伊藤まりかさん、あと鈴木彩音さんも好きで、たくさん好きな方がいらっしゃるんですけどで今いらっしゃるメンバーさんだと弓木奈緒さんと林瑠奈さんが好きです。伊藤まりかさんのマリッカセブンティーンをやりたかったんですけど、ちょっとギリギリ18歳になっちゃったので、もう18になっちゃって悔しいですちょっとこの間お誕生日4月17日に38枚目シングルの
配信ライブがあって、その時にちょうどゆみきさんとお会いできて、ゆみきさんにお誕生日プレゼントとお誕生日カードをいただいて、もう本当に本当に嬉しかったです。お誕生日プレゼントでお洋服をいただいて、もう嬉しすぎて、でもあれすごい嬉しいんですけど、もう推しからいただいたものなので神棚に飾りたいぐらい嬉しくて、本当にもう着れないんじゃないかなって思ってるんですけど、いつか着たいですあと黒見さんにも誕生日プレゼントいただいて、ブログでも書いたんですけど、本当に黒見さんのお誕生日プレゼントの渡し方がかっこよくて、私が普通にいたんですよ、その場に。そしたら黒見さんがトントントンって来て、おとちゃんお誕生日おめでとうってもうビャッて渡してくれて、で頑張ってねって一言だけ言ってさっそうといなくなっちゃって、もうかっこよと思って、本当にその渡し方がかっこよくて惚れかけました渡し方ができる先輩になりたいです、私も。本当に黒見さんイケメンでした。ゆみきさんはもう本当に私も人見知りなんですけど、ゆみきさんもすごい恥ずかしがってくれちゃって、2人でうわーって言いながら写真も一緒に撮らせていただいて、すごい嬉しかったです。じゃあそろそろ乃木曜日選手権挑戦してみたいと思います。じゃあ6期生初登場を記念して6期生全員で競う特別な乃木曜日選手権です。6期生全員で行う競技は6秒66体内時計です。ストップウォッチを押して画面を見ないで6秒66ジャストで止めます。6期生の中で最も6秒66に近かったメンバーにはご褒美として素敵なプレゼントが贈られます。これはもう頑張るしかないです。私はマイペースなのでちょっとうまくできるかわかんないんですけど、頑張ります。よし、じゃあいきます。よーいてれんてれん。7秒67、惜しい。あと1秒、あと1秒早かったらほぼジャストでした。7秒67、ちょっとのんびり屋さんが出ちゃいましたね。7秒67、あ、でもあかりよりは早いですね。せーな。7秒67、はい、私は7秒67でした。まあでも1秒差なので、そのままほぼ6秒66みたいなもんっていうことにしておきます。じゃあこれはでももう今誰が一番早いの？川端ひな。ひなはだってもう優秀ですから、ひなはひな勝つかな。でも多分ひながいけそうな気がします。違う、矢田ちゃん、みつきか、すごいみつき。でもさすがパキパキ動くのでみつきはいつも
なんか時間管理とかすごい上手そうです。矢田ちゃんがもともとしてるけど、ちょっと矢田ちゃんに負けたのは悔しいです。いや難しいですね、体内時計って。私下手でしたね。では次に、前回の配信メンバーの鈴木優奈ちゃんからの宿題をやりたいと思います。優奈ちゃんからの宿題は、どんな魔法を使ってみたいですか？うわー難しい。いや、はい、私はオズという名字なので、よくオズの魔法使いっていう風に覚えていただいてて、なので魔法が使えるってよくいろんな方に言ってらっしゃるんですけど、私は使いたい魔法は瞬間移動の魔法を使いたいです。私本当にさっきのストップウォッチでも分かったと思うんですけど、普段割とのんびり動くので、歩くのがすっごい遅くって、よくいろんな人に置いてかれながら移動してるので、それに解決できるように、ピュンって移動できるように瞬間移動が欲しいです。でも使いたい魔法いっぱいあります。透明人間とかにもなりたいです。透明人間になると人にバレないでいたずらできるじゃないですか。私いたずらが好きなので、すごい透明人間になってお隣の人にポンポンとかしてシュッていなくなってっていう遊びをしたいです。そう、私ハリー・ポッターが好きで、なのでもうやりたい魔法はたくさんあります。物を取ってくるとかいう魔法もやりたいです。誰にいたずらしようかな。でも多分ゆうなちゃんとかにいたずらしてもあれって言ってすぐには気づかなそうなので、一回ゆうなちゃんにかけてみたいです。かけてみたい、いたずらしてみたいです。ではここで次回の乃木曜日担当メンバーに宿題を出そうと思います。次回のメンバーはあたごここねちゃんです。ではやりたいと思います。どうしようかな。ここねちゃん何でもできるんですよね。すごいお姉さんキャラで、そうココネンココネン、でも何でもできるからな。すごい、なんだろう、いたずら心出していいですかね。たここねちゃん。てってれーん。ここねちゃんにはモノマネを一つ披露していただきたいと思います。でもこれは適当に言ってるわけじゃなくって、ここねちゃん本当にモノマネが上手なんですよ。勝手に言ったらすごい本人に怒られちゃいそうなんですけど、なのでいつもなんか楽屋とかでモノマネして笑わせてくれるので、ちょっと一発モノマネをお願いしたいなと思います。はい、
こねちゃんの好きな唐揚げも書いときます。私絵心ないので伝わるかわかんないんですけど。レモンこれ唐揚げに見えますか？雲じゃないです。唐揚げです。ポップコーンじゃないです。唐揚げです。そう、唐揚げらこちゃんことここねちゃんなので、唐揚げパワーでモノマネもうまくしていただけるんじゃないかと思います。では頑張ってね、ここねちゃん。お願いします。モノマネを一つ披露してください。あ、近況報告。そうですね。私はモノマネできないですのでやりません。人にお願いするだけです。いつか練習してモノマネ披露できるぐらいにはなりたいです。本当に誰にも理解していただけないので、私がモノマネしてもいつかは皆さんにお見せできると思います。最近はそれこそ4月17日に38枚目シングルの発売記念配信ミニライブがありました。タイムリミット片思いを披露させていただいて、すごい楽しかったです。もうずーっとニコニコしてました。そう、ちょうどお誕生日だったので美味しそうなケーキも用意していただいて本当に嬉しかったです。で、あとはそう4月20日にオンラインミート&グリートもあって、たくさんお話できて楽しかったです。そう、ちょうどこの日私のブログの更新日なのと、あと乃木坂工事中の夏組の紹介会の日だったので、いっぱいいっぱいでした。盛り上がりました、自分の中で。そう、乃木坂工事中であれ辛いものかけたんですけど、あれ結構私の普段の生活って感じなので、友達からもえってすごいたくさん言われたんですけど、あれは普通にかけます。で、日村さんがたくさん食べてて大丈夫かなって思ってたんですけど、あのスパイス本当に美味しいんでおすすめです。であれは本当に辛いだけじゃなくて美味しさもあるので結構いけます。そうです、スター誕生も始まるのでぜひぜひお願いします。もう6期生みんなでたくさん楽しんでるのでもう楽しみにしているのでぜひぜひ見ていただきたいです。そう、オズワルドさんで、私名前がオズなので、あ、一緒じゃんと思ってちょっと楽しみです。オズオズです。歌は歌うことは好きなんですけど、あんまり人前で歌ってこなかったのでちょっと自分にとっても挑戦です。踊ることは好きなのでたくさん踊ってます。もうバチバチに踊ってます。そう、オズジャーンも披露させていただいて、
オズのジャンプ、あれは得意技ですね。学校でもオズジャンをよくやってました。そう乃木坂工事中の収録の時にもうひたすらみんな緊張してたんですけど、ちょうど大越ひなのちゃんと席がお隣だったので、おやすみおやすみ、収録の合間ずっとひなのちゃんとお話ししてました。ひなのちゃん本当に肩がグニンってなるのが本当に原理が分からなくて、真後ろで見てたんですけど、本当にあれは怖いですすごいなと思います。ひなのちゃんは本当に面白いです。夏組でオーディションの時からずっと名字が「O」なので名前順でお隣でよく喋ってたんですけど、ひなのちゃん最初全然喋ってくれなくて、ずーっと下向いてって、すごいクールなのかなって思ってたら、話しかけたら全然そんな感じじゃなくて、もうすごい明るいお姉さんって感じで、すごいよく話してくれます。嬉しいです。ここねちゃんがもしかしたら一番お姉さんキャラではあるかもしれません。私も人見知りなので、最初お隣さんで2人で並んでた時もどっちも喋りかけないで、本当にひたすら無言の時間が続いてたんですけど、最近はちゃんと喋れるようになりましたその時はでも確かにその時からひなのちゃん中腰だったかもしれません。本当にオーディションが終わって一緒にちゃんと話せるなってなった時もずっとこうクッて丸まっちゃってて、中腰じゃんって確かに思いました突っ込めばよかったですね、その時に。中腰ですかって、大腰ですって言ってもらえたかもしれません。すごいいじっちゃったけど大丈夫かな、ひなのちゃん6期生で一番お姉さんなのはここねちゃんで、一番赤ちゃんなのはミリネ。ミリネは本当に赤ちゃんというか末っ子キャラですね。なんかひなが本当にしっかりしてて、もう全然最年少って感じじゃないんですけど、でもたまにひなも最年少らしいとこがあって、すごいこれどうしたらいいのって急に聞いてくれるので、もうその時は可愛いねって思いますミリネはなんかずっとほわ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 してて、もう赤ちゃんっていうか大丈夫かなっていう目で見ちゃいます。すごいお姉ちゃんというより親目線でミリネのことは見ちゃいます頑張って頑張ってって思います、いつも。ポンコツなのかな。でもポンコツというよりほわほわポワポワキャラです。本人はポンコツキャラ否定してるので、一応そこの尊厳は守ってあげようと思います。うるみはなんか急に、いつもすごいおとなしいんですよ。おとなしくてすごい自主練とかもしっかり頑張るタイプなんですけど、急にお腹すいたとかなんかもうガッツポーズしだして、お昼ご飯とかいっぱい食べた後でもガッツポーズしてまだいけるとかいう、なんか急にガラッて人が変わるのが面白いです。うるみは喋っててなんか
いろんなキャラが出てきます。ルミは美月はずーっと明るいです。でもなんだろう、人前ではそんなに明るさ出さないんですけど、こう練習中とか横にいる時とかはすごい大きい声でたくさんお話ししてくれます。でもあんまり年上感がなくて、本当に同い年ぐらいの感覚で喋れます。じゃあそろそろ時間なので告知です。インスタグラム、YouTube、TikTok にて初披露の回の個人ハイライトムービーが公開されています。さらになぎ動画にて初披露の回の直後に撮っていただいたソロインタビュー動画がこの後公開いただけるようです。そちらもぜひチェックしてみてください。あ、スクショタイム忘れてました。そう緊張しいなので、私今回このハリネズミくんと一緒にお送りしました。じゃあスクショタイム一瞬だけ。こういうことあ、このハリネズミくんすごい触り心地が良くて最高です。じゃあそろそろこのなぎわびも終わってしまうんですけど、そうですね、なぎわび初出演ということですごい緊張してたんですけど、このハリネズミくんもいたし、見てくださってる皆さんもいたのですごい楽しかったです。私は基本ずっと笑ってるタイプな人間なんですけど、それをでも今日もずっと口角上がりっぱなしで、とっても楽しい時間でした。いやでもそう、よく緊張してないよねって見られがちなんですけど、もう内心も今バックンバックンで緊張しまくってます。お話うまくできましたかね。難しい。でも普段から割と頭の中で一人でお話ししてるタイプの人間なので、人見知りがすごすぎて頭の中で会話したりするタイプなので、その会話を今前面に出してる感じです。上手でしたか？ありがとうございます。そう、私ラジオ聞くのが好きなので、確かに脳内で一人ラジオをよくやってますね。急にこんばんはとかいうのを頭の中で再生してます。ラジオよく聞きます。あと音楽もよく聞くので、ブログにもたくさん好きなアーティストさん書かせていただいたんですけど、まだまだいらっしゃるので、もう本当にいつかたくさん出していけたらなって思います。いやお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。もう18歳で大人なので、これから大人らしく頑張ります。ウインク。ではそろそろお時間なので、また推しメンの話とかはブログでたくさん書かせていただこうと思っているので、
楽しみに待っていてください。それでは今日のお相手は6期生のオズレイナでした。ありがとうございました。バイバイ。